こんにちは。交通事故治療専門の高崎中村整骨院です。交通事故に遭ってしまい、くしゃみで痛いなど症状がありましたら、中村整骨院にお任せください。当院は仕事で遅くなっても通院しやすいように夜23時まで営業しております。また土曜日祝日も営業しております。下の概要欄に LINE や電話番号など連絡先を載せていますので、交通事故でお体を痛めてしまったら当院までご相談ください。お待ちしております。